はい、お久しぶりです。無双です。ってことでって何のてことでかわかんないけど麦わらの一味を最近使うのにハマってて、で、まあせっかく使うならまあストーリーモードで使おうかってことで、まあ今ストーリーでちょっと麦わらの一味を使ってるんで、このドレスロ愛と情熱とおもちゃの国ドレスローザっていうとこで使っていこうと思います。まああらすじを読むと、ローと海賊同盟を結んだルフィたち、その目的である打倒四皇への布石を打つべく、彼らはスマイル古城があるというドレスローザに上陸するということですね。まあちょっとこれムービー入ると思うんで、それ見ていきましょう。はい。2年間の修行を経て大きな成長を遂げたルフィたち、麦わらの一味、魚人島を経由しついに新世界の海へと漕ぎ出す。航海中、緊急信号を受信した一味は発信元を追ってパンクハザードと呼ばれる島に上陸した。同じ頃、新世界の海軍基地に所属を移したスモーカーとタシギも上陸。ルフィたちを追う中で謎の研究所にたどり着く。先んじて研究所に侵入していた一味の前に現れたのは、金右衛門と名乗る和の国の侍だった。拙者、この島に息子を助けに来た。桃之助という子を知らぬか。桃之助の捜索を手伝うことになったルフィたち。その途中、桜花七部会となっていたトラファルガー・ローと再会する。麦わらや、うちと同盟を結べ。四皇を一人引きずり下ろす策がある。ルフィはこの提案を快諾。一味とローの間で打倒四皇を掲げた海賊同盟が結ばれた。ローは手始めにパンクハザードを支配する科学者シーザーの誘拐を提案。スモーカー、タシギとの共闘を経てこれに成功する。金右衛門の息子桃之助も無事救い出した一行は、ローの提案により次の目的地ドレスローザへと向かった。ドフラミンゴはシーザーと組んで人造悪魔の実スマイルを作り、四皇カイドウとの取引材料としていた。ローの狙いはドフラミンゴとカイドウとの取引を潰すため、スマイルの製造工場を破壊することだった。シーザーの身柄と引き換えに桜花七部会からの脱退を要求するロー。翌朝、ドフラミンゴの七部会脱退が報じられ、本人から連絡が入る。俺だ。七部会をやめたぞ。今から8時間後、北の孤島グリーンビット、南東のビーチだ。シーザーをそこへ投げ出す。勝手に拾え。一味とローはそれぞれの目的を達成すべくドレスローザに上陸するが、ドフラミンゴの返答すべては真っ赤な嘘だったと判明。ドフラミンゴは七部会をやめてなんかいねえ。その島から早く逃げろ。急げ。すでにビーチはドフラミンゴが呼び寄せた海兵に包囲されていた。新たな海軍大将フジトラはローに麦わらの一味との関係を問う。報じられた麦わらの一味の件、記事通り同盟なら黒。彼らがローさん七部会であるあんたの部下になったのなら白だ。麦わらやと俺に上下関係はない。記事通り同盟だ。これを聞いたフジトラはローの七部会の称号剥奪を宣言し攻撃を開始。なんとかサニー号に退却したローだが、今度はドフラミンゴの追撃が迫る。ローはサンジたちに次の目的地ゾウへ向かうよう指示。自分がおとりとなってドフラミンゴの注意を引く間にサニー号を脱出させる。一方、ルフィたちは工場を破壊すべくドレスローザの町に潜入していた。はい、ってことでやっていこうかなっていうふうに思います。
で、まあルフィとゾロとフランキーが使えるんで、まあせっかくなんでフランキー使っていこうかな。これパンダマがいるんだよね。あ、パンダマいるわ、ここに。パンダマいる。すげえ。おい、ルイ。あれ。あ、なんだ？レベッカ、冷静になれ。早まった真似をするな。やだよ。私は今日の大会のチャンスにかける。お前に優勝できるような大会ではない。お前はまだ子供だ。私の言うことを聞け。何よ、親でもないくせに。あなたは片足のおもちゃじゃない。待て、やけになるな。すげー、おもちゃが喋った。うん、ややこれはご客人。お荷物でもお持ちしましょうか。面白い兵隊。ややや、面白いですかな。いかがかな、いかがかな。おい、おっさん、そんなことより工場についてなんか知らねえか。工場？いえ、全く存じ上げません。そうか。なかなか聞き出せねえな。こっちから早いとこ工場ぶっ壊さないといけねえのに。ちょっと待て。ここでそんな過激発言はタブーだ。ドン・キホーテファミリーの耳に入ろうものなら。おい、お前ら、今何と言った。ああ、それ見たことか。怪しい奴らめ、引っ捕らえる。はい、ってことで何をしなきゃいけないんだ。スマイル工場を見つけなきゃいけないのか。フランキー育ててからやな。
厄介なことになった。工場の話は後だ。今は目の前の敵を倒そう。いつの間にか周囲を包囲されておく。全員倒さねば先へ進めんだろうな。とりあえずスマイル工場を見つけなきゃいけないんだけど、まあ敵を倒せばいいのかな。とりあえずフランキー全然使わんからな。娘のようなものだ。親のいない彼女の面倒を私が見ていた。おもちゃが人間の世話を。やっぱここ変な国だな。あのね、フランキーファイヤーボールが確かめっちゃ強かったはずなんやけど、海賊層3とかでは。すげえ強かったはずなんやけど、こうやと、そうでもなかったんやったかな。なんかこれだけでいけたんやってな。フランキーファイヤーボールだけでいけたんやけど、まあ多分こうやとそうでもないやろうな、フランキーって。なんか攻撃範囲とか広くておもろいんやけどな、割と。なんかこういうストーリーモードでもないと麦わらの一味って使わんよな。もうなんか強いキャラが出すぎちゃってさ使わないんだよな。工場について教えてくれよ。どこにあるんだ。確かに工場確か端っこになかったっけ。だが私もまだ正確な位置を把握していない。ドンキホーテファミリーから聞き出すのが一番手っ取り早いだろうな。今週もスーパーだぜ。変態する。どこだけど。フランキーといえばこのなんていうかな、モヒカンっていうのかな、リーゼントっていうのかな、ちょっとわかんないけど、これやな。上官にでも聞くんだな。上官？こいつうるさいな。こいつパワーダッシュするたびにアウとかずっと言うやん。うるさいなこいつ。いやフランキー好きやわ。フランキー将軍セイ。この国ではこんな残酷な将軍、日常茶飯事に試合が日常だと。ドレスローズてかこのおもちゃの兵隊とかさ、レベッカとかさ、モデリングできてんのにな、ステージ中には出てこないよな。ステージ中に出てきたら面白かったのにな。なんかあれあるからさ、サブミッションか、サブミッションで一応レベッカとキュロスが出てくるミッションがあるんやけど、なんか娘に悪い虫がつかないように君頼むみたいな。だからレベッカとか出してくれてもよかったと思うけどな。もったいない、せっかくモデリングあるのに、作ってあるのに。素晴らしい素晴らしいレベッカのモデリングがあるのに。なんかゾロを見つけた。オッケー、やるか。せいー。やっぱ遠距離攻撃が楽しいな、フランキーは。せいー。オッケー。制圧完了。ドフラミンゴ、ひでえやつやよな。ドフラミンゴもまあまあやべえやつやからな。まあ、悪役って感じやよな。ワンピースの悪役はね、クロコダイルと、クロコダイルが一番イメージ強いんやけど、その次ぐらいに、ドフラミンゴが来るな。ワンピースのボスといえばみたいな。
その二人のイメージが強いな。まあまあカイドウとかもいるんやけど、ワンピースの悪役といえばみたいな感じはあるよな。ドフラミンゴとクロコダイルがいい悪役やな、この二人って。本当に悪いやつなんやけど、かっこいいんやでな、やっぱ二人とも。めちゃくちゃキャラ立ちしてるんやってな。キャラクター的にはかなり魅力的なんやってな、二人とも。さすがワンピースだね、そう思ったら。キャラクターが魅力的っていうね。ピーカか。ピーカ倒さなあかんのか。オッケーやろう。一大断然第三世界でーい。ワンパンか。あれフランキーの髪型戻ってるな。あれフランキーってこれなんか特殊技使ったら髪型戻っちゃうのか。うーん。ふーんだって。あー、本気バスト終わったらサングラス終わるんだ。あれ髪型いつの間に戻っちゃったんやろ。フランキー髪型いろいろ変えれて面白いんやってな。あ、ムービー入って終わりかな。これ欲しい。メラメラの実。エースの能力をどっかの誰かに持ってかれるのは嫌だ。おめえにとっては形見ってことか。チャンスなら逃すな。後悔してもつまらねえ。こっちは俺たちにスーパー任せろ。行ってこい。うん。コリーダコロシアム、一般からの出場受付打ち切りますよ。おお、出る出る、俺が出るぞ。待て待て、その格好で行くつもりか。今朝新聞に顔が載ったばかりだ。演奏ぐらいしろ。そっか、わかった。出場登録ですね。お名前は？俺はルーシーだ。はい、ってことでここまでかな。決まったな。コロシアムに出場してメラメラの実を取り返すところやね。いや、ここ結構ワクワクするよな。やっぱコロシアムって結構どの漫画とかアニメとかにも出てくるけど、やっぱコロシアムっていうのはワクワクするね。はい。まあ強いやつを決めるっていうやつでね。はい。まあここから熱い展開が待ってるわけですけど、はい。まあここまでにしておきたいと思います。はい。最後までご視聴ありがとうございました。さよなら。